どうも、今回はメメムラショートクリップ集。どれだけあるんだけど、年末だし総集編みたいなのしたかっただけです。そろそろキルクール開けるけど、ジャッカルの初手キルって弱いから、あんまりしたくないんだよな。いいキルと押せそうなら話は別だけどね。というわけで、今宵も潜伏ギョフギョフ戦法で行きましょう。その後、すぐに見つかる死体。ちなみに、嘘だよな。一応死体位置と状況聞いてもいいですか。キッチンと席の間の通路で死んでて、ひな兄さんがそこからキッチンに出てきました。となると自分視点もラテさんになるかな。あ、ブサオさんもその辺に湧いてましたよね。最終だけ聞いていいですか。自分席にいました。あ、はいはい。え、席？え、めちゃくちゃ怪しい位置にいる。普通に切って戻れる位置っすね。なんならそこに人材まである。これはまさか、村全員生存ルートあるか。クソゲー。え、なになに、どういうこと？聞いて驚け、私がジャッカルだ。クルー全生存で草、全員生存はやばい。お、なんかクルーで動画化するの久しぶりな気がする。最近押してないし、初手ボタン押しに行くか。毎回ウパさんに任せっきりってのも申し訳ないですからね。ウパさんも、イエモンがボタン押すの察してタスクしに行ったみたいだな。ああ、先にサボ入れられちゃったか。こんなん絶対シェリフ特攻じゃん。あ、シェリフではないです。あ、シェリフじゃないんだ。ウパさんは多分エンジンで開いてて。そうですね、その上らへんで死んでます。じゃあもうこれマヨさんやろ。いや、イエモンさんでしょ。一応他の容疑者候補を洗ったものの、この二人しかいなかったのでロラになりました。とんでもないことになったぞ。ウパさん誰にやられたんすか。ジェイボンディスニー。それは草。とんでもないことが起こってしまった。まさか。とんでもないわ、これ。ちなみに切った理由はあります。マヨさんに気づかれないように特攻したの草。ナチュラルに傷をえぐっていくスタイル。ウパさん壊れたおもちゃみたいになってるの草。もちろん、今更ロラがストップするわけもなく、シェリフ特攻によって白白ロラが結構。村絶望すぎる。しっかりインポスターが勝ちましたとさ。特攻した理由は、初手宿舎に湧いて、ボタンを押さずに下行く人は人材。だそうです。さあさあ、どんどん供養していきますよ。まあクルーだと、よっぽどの取れたかがないと動画にしにくいし、取れたとしても、そこに行くまでに見どころを作りづらいから、こういうショートクリップの方が向いてるのよね。いきなり裏事情の暴露してて草。それくらい見どころがないです。よくそれでここまでやってこれたもんだ。それ、自分が一番思ってます。イヤさん死体は草。マヨさんの現行犯なの。いやマジ違います。レイマリさんみぞれさん自分で、ミーティングの奥にいたんですけど、タスク置いてボタンを押そうとした時にみぞれさんが切ってました。もうロラでいいじゃん。っていうか、ウパさんとメテオさんって白取り合えてますよね。多分、だったら自分視点、ラテさん、ウサオさん、メメさんで人材起きそうだけど。いや最後どっか行きましたね。イエモンさんにも白出せないし。ん？まあそうか。まあでも、ちょっと気になるのが、ワンチャンシェリフ特攻もあるかと思ってるのだ。あ、ここで救出するのは。何頭おかしいなら。ははははは。一旦シェリフ出しましょう。シェリフの方いますか。おっと、これはありえるぞ。自分やっぱりシェリフ特攻な気がしてきたので、マヨさん釣らなくていいです。最終一みんなどこ。自分はリフト乗って左から右に移動してる。あとはラテさんとグサオさん。メイン脇です。自分もメイン脇で、最後ラウンジです。これもうそこ二人ロラでいいでしょ。大回転するか。こうして、ラテさんとグサオさんがロラされていった。大回転するか。この状況でタスクやりたくない。僕だってやりたくないですよ。わら。とはいえ、これ以上絞れそうな情報もなく、議論は途中から責任の押し付け合いとなっていた。もうじゃんけんするか。どうじゃんけんするんだよ。ははは。だってもうわかんないんだもん。じゃあもうシェリフ特攻されたマヨさんに決めてもらいます。まあでもそれはシェリフ特攻だったらの話だから。自分はみぞれさんの方が白いと思ってるけど。じゃあもし釣りたいんだったら自分釣ってください。みぞれさん指令。それ大丈夫なのか。わら。結局、その後も決めきれないまま時間だけが過ぎ、まさかの一秒でみぞれさんが釣られていきました。ここまで来ると大回転を止めるわけにもいかず、やけくそロラが結構。見事クルーが勝利をつかみました。全然嬉しくねえ。さてさて、お次はインポスター。とりあえずガンガンキル入れて、残りをレイラーさんに託そうかな。その方が勝ち目ありそうだな。なんて言ってたら合流しちゃったよ。容疑者1に巻き込みたくないから離れようとしてるのに、もしかしてダブルキルをご所望なのか。進行方向にお前がいただけだろ。レイラーさんの進行方向だけ確認しときたいな。あ、オッケー。そっち行くならバイタルでウパさん切っちゃいますね。よし、じゃあこのまま貨物あたりでキルクール貯めますか。アリバイ作りに行けや。納金かよ。どうせ死体見つかって浮いてるからって釣られるの分かってるだろ。それなのになんで。そういえばなかなか死体発見されないわね。いやまあそうだけど、ここで2キル目通したからって浮いてたら釣られるからダメじゃん。ふっふっふ、誰が2キルで終わりだと言った。お前まさか夢の1ターン3キルじゃあ。残念だったな。
まあそんな気はしてた。やばすぎだろ。まあでも浮いてるエーモンが釣られるだろうな。自分浮いてるんですよね。自分も結構浮いてんだよな。バイタル情報もないし、どうしようもないのだ。ここレポートする八幡さん白そうだから八幡さんが勘で決めたら。ジャマリオ・サンディ。なんでもう釣り切りましょう。釣り切るしかない。こうしてイエモンも大回転に巻き込まれ、これ勝つのヤバすぎる。さすがにインポスター勝ったと思ったら最強。はい、またまたインポスターです。今回の相方はみぞれさん。珍しいペアだな。初手キルも考えたけど、なんかすぐバレそうだし、ボタンでも押しに行きますかね。初手なのに宿舎近辺に誰もいないのか、みんな貨物とかキッチンに固まってるんか。あ、みぞれさんチース。まあミーティングにいてボタン押されないってそういうことだよな。これめっちゃ絞れますね。黄色赤ローズ紫無理。やべえ、一応みぞれさんと白つないどとか。自分最後ミーティングでみぞれさんと一緒っすね。あ、じゃあそこ二人ですね。最後アドミンでミーティングに3ついてたんで。いやー、イエモンさん、それはきついっすよ。お、次は試合途中からか。相方はグサオさんで、現在7人に老番面。二人とも結構疑われてるので、ミーティング門番しようとしてました。グサオさんも同じ考えだったみたいね。これはもう文句なしに勝ったでしょう。今回は二人とも新役職の忍者だし、いざとなったら、透明化すればなんとかなる。忍者は忍術を使うことで、30秒間透明になれます。うん、それにしても誰もボタン押しに来ないな。こっちはクールタイム明けて暇なんですけど。ならカットしろや。言うてる間に来たわよ。ここは、レポート連打で負ける可能性を考慮して、なるべく奥の方で切りましょう。お分かりいただけただろうか。イエモンに続いてグサオさんにもキルモーションが入った。そして倒れる二つ目の死体。そこから導き出される結論とは。え、なにこれ。テイラーさんは二度死ぬ。クックミーティング奥に死体があって、グサオさんがいたのでグサオさんですね。まあここ絶対グサオさんから振られて決め打ちでロラされないだろうし、なんなら早く話したいから行っちゃうか。いやー、やっちゃったと思ったんですよね。レイラーさん切ったらグサオさんにもキルモーション出たから、あ、これ終わったわって思ってました。グサオさん申し訳ないっす。今日もインポスターやだー。自分ちゃんと2回殺されましたよ。とんでもない試合だったな。ラストは、地下アモデのバウンティ鬼ごっこで締めたいと思います。バウンティ初登場がこんなおふざけ回答は。バウンティハンターは、左下にターゲットが出て、ターゲットをキルすると、クールタイムが 2.5 秒に短縮されます。逆にターゲット以外の人をキルすると、クールタイムは50秒まで伸びます。めちゃくちゃ楽しい役です。今回のタゲはグサオさん、必死こいて探しに行きましょう。いや今回自分たちでクルーなんて。今何回いたわね。今回配役覚えてないけど、多分ジャッカルとかでしょ。にしてもグサオさんが見当たらん。タゲ見つからなくて負けとかこのルールじゃザラだからな。むしろほぼクルーが勝ってる。いた、グサオさん。あ、ちょっと。で、次これ誰だ。八幡さんか。あえて触れなかったけど、なんだこのスキン。控えめに言って頭おかしいだろ。まあそれが八幡さんのいいところですからね。人間普通なんてつまんないですからね。ちょっとくらいぶっ飛んでた方が面白いんですよ。ちょっとか。かわいそうにね。みんなゲント入れないんですか。ねえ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 。お、八幡さんいるじゃん。みんな入れないの。あ、あ、次タゲレイラーさんか。なららてさんキッドとか。あ、あ、あ、ご主人。まさかのマットメイト。これもうか企画じゃん。おいおい。うわはははやったー。どういうことだ。ご主人、投票先決めてください。じゃあウパさん入れとくか。ウパパロンさんタスクで行きましょう。ご主人、あとはサボタージュお願いしますよ。よっしゃ、じゃああとは適当にリアクター鳴らしてっと。リアクターに誰かいるかな。いやレイラーさんがいてもダメなんよな。こっちには誰もいないか。まあまだクールタイムには余裕あるし、アドミンでどこら辺にいるかだけ確認しに行くか。向かってる途中でばったり誰かに出くわしたりするわけないだろ。終わったー。ゴミ、ゴミすぎる。その後しっかりキルを通し、通報して PP 完了。無事、勝つことができましたとさ。ここまで見てくださった方、ご視聴ありがとうございました。おかげさまで、2021年は飛躍の年となりました。これからもどうぞよろしくお願いします。良いお年を。